ここでこの場をお借りして私からご報告させていただきます。私白間美瑠は NMB48 を卒業します。突然ですが今日は私のお父さんに NMB48 を卒業しようと思うっていうのを初めて打ち明けに行きたいと思います。お父さんに話したいことがあるっていうのを連絡してお父さんに時間を作ってもらってるので今からそこに話しに行きたいと思います。こういう卒業っていう話を初めてお父さんにするのでどんな反応になるかすごいちょっとドキドキして今緊張してるんですけどしっかり自分の思いを伝えていきたいと思います。パパに話したいことがあるんだけど。うん。何？ NMB を卒業しようかなって思ってね。うん。いいんじゃん、別に。なんかそんなあっさりしてんの？いや、もっと、もっとなんか言われるかと思った。いや、あっさりしてるか、な、今までいろんなこと喋ってきて、まあ、見るかも判断なするときがなあの納得してきたら別にいつでもいいんちゃうっていつも言ってたよ。うん、うん、まあもう11年目になるし、うん、もうなんかアイドルとしての自分はもうなんか全力でがむしゃらにやってきたからやりたいこととか目標にしてきたこととか全部やりきったなっていう気持ちで、やっぱ今の NMB 見てて後輩たちのこうすごい頑張ってる姿を見てるからでどんどん成長してきてるのも見てるし、うん、なんか、うん、卒業してもいいかなって思った。NMB48 に11年もいたから、うん、こう甘える部分とかも出てきてしまうし、うん、まあこの活動をしようが姉妹が親としてパパとしてな人生がなずっと続く中でずっと応援し続けるやろうし自分がな自分の中での一つ一つの選択があった時にな一生懸命絶対にやることしてな人間は生きなあかんよって教えてきたようにまあ、それを親としてな応援し続ける、うん、それだけかな。まあ最後の1期生まで残れて、うん、残ってよかったなってめっちゃ思う、うん、うん、パパも見ててなそのやっぱりそれはなあのすごいことやし素晴らしいことやなっては思うよ。卒業は、うん、3月2日に発表しようかなって思ってる、うん、11年間送ってきててさどう私なんか変わった。いやそれは変わったどころじゃないよ。そうやんな。もう変わったどころじゃないっていうのはもうなんて言うんやろ、言葉では言い表せれへんよな。1万回走った中で要は娘とあの本当に行き帰りの中でいろんなことをパパも学ばせてもらったしあの見るもな何か人生の中に役に立つ話があったのかで送り迎えのその車の中で、うんうん、あの話したことな教育し合ったというかお互いやで、ね、パパがなあの偉そうになあの子供であっても教育なんかできれるなあの人間なそんな経験どこまでできてるのかもわからんしでも学びあったっていうなあのとてつもない11年やったような気がするよな。車を降りるときにさ、グータッチしてるやんか。もう絶対してるもんな。そう一番初めってさ、なんか、うん、こうレッスン行く前かな、うん、さやねを追い越す気持ちでみたいな。あのさやねっていうかな、うん、さやかさんはやっぱりなお姉ちゃんとしても初めからしっかりしてたし、うん、なあの見るからしたらなやっぱ全然なパパから見てもあの違ったしでもなやっぱりお客さんがいて
ミルがこれから成長していく中ではのその人を乗り越えられるか乗り越えられへんかわからんけども、大きなやっぱり目標を持って、まあ、送っていって降りる時にグーパンチで力強く何か感じてもらったらいいなって感じてな、いけれたらいいなと思ってな、ずっと欠かさずやってきたな。今日もやったしな。まあそんな振り返るな、11年やな。でも車でこういっぱい教えてもらったこと、うん、若い時とかは最初の方とかはもうやっぱなんか振動とか思うこともあったけど、だからその顔した時に何とか教えてんとか怒った時あるもんな。その言ってくれたことが今になってめっちゃわかるし、うん、今こうやって自分が年日の中で一期生一人で、うん、やっぱこう後輩たちに教えていってもっと成長してほしいなと思うから、うん、そのパパに教えてもらったことは、うん、すごい良くなってる、うん、な自分が本当に自分のな進む道の中で、な自分の人生を思いっきりな、ミスっていうのはな人はあるもんやと思うよ。パパもミスばっかりかなと思う。でもなちゃんとせな、ちゃんと生きな、ちゃんとやらな、なそれをその都度で学び修正していったりなし続ければ、パパの勝手な言い分やけど、ミスいっぱいしてもいいけど、ミスをの原因要因を自分の中で追求して頑張り続ければ失敗にはならへんと思う。でも失敗っていうのは諦めたら失敗になっちゃうから、今までの全てのミス、人間なんかミスする生き物かなとは思うから、でもそのミスをまあまあええわって諦めると、やっぱりな何事も失敗で終わったら今までがもったいないからな。ミスを正していければ成功しかないからな、諦めんかったら。まあそんな生き方がな、まあしてたらそんなに悩んだり考えたりすることもない。まあでも NMB11 年間やってきて、うん、もうなんか自分の人生にとって最高で最強な、 なんか経験ができたなって思うし、うん、もうなんか悔いなくやりきったってすごい思えるから、うん、でもそれをやりきったって思えるのは、うん、こう最初からダメダメな自分だったのに支えてくれはったスタッフの皆さんやったり、うん、メンバーやったり、こう送り迎えだったり、うん、家族、うんうん、でやっぱなんかやっぱ弟とかもお姉ちゃんとかにも迷惑かけた部分もあったから、うん、ほんまに自分の周り支えてくれるもうみんなで応援してくださる皆さん、うん、本当に全員のおかげで、うん、こうやりきったっていう気持ちにもなれてるし、うん、ほんまになんか感謝でいっぱいやなってめっちゃ思う。だから自分じゃなくて本当になんか支えてくださった皆さんがいたから、うん、今こうやって自分がいるんやなって、うんうん、ありがとう。アイドルの私は終わるけど、こっからのなんか自分の頑張り気合い人生でなんか応援してくださってる皆さんのなんか勇気やったり元気やったり、なんかこれからまた頑張る私を見て元気お渡しできたり、勇気だったりなんかそういうのをもっと渡せていけなって思ってる、うんうん、パパさ劇場公演は来たことないよな。え、劇場公演2回あんのちゃうの。え、劇場公演、え、劇場公演、劇場やで、公演やで。いや、劇場はえ2回あんのちゃう。10年目の時やで、10年間よう行かんかった。あまりにも何の公演見たんじゃ。え、何公演やったかな、誰かのために。え、何見たん。行ったらあかんとか言う時期もあって、あんたが見る自身がな。でもなんか10年目ぐらいにもういいよってなって、今までのななんかこういう送っていくそのほんまのな送り迎えのなんかあまりにも中身が濃すぎたから、よう見えになって思ったからよう行かなかった。もうあまりにももうその目開けれへんのちゃうかなと思って、なんやろ思い出が深すぎて。でもなんか10年目ぐらいになんか自分もやっぱり一回見なきゃ見たい、なんか何とも言えない気持ちで行った時に、走馬灯のようにこうその10年がなの生き返りのあり方がぐわーっとな蘇ってくるので、もう
感極まってよう行かんかったかな。じゃあ最後の劇場も来ないとな。そもう送る状態。いやもうあの2回でええわ。もうあの1人のな、あのもしまあ仮にな、あの前やったら1人のファンのな人の席を取るより、あの見てもらってほしいなと。もうパパは十分、10年目のその1回か2回行った時のもうあれで十分かな、パパは。NMB、まだまだがむしゃらに全力で一生懸命やっていくので、うん、よろしくお願いします。頑張ります。うん、はい、グータッチ。はい。終わり。私は NMB モアピエイに入って11年目になり、最後の一期生になりました。最後までよろしくお願いします。終わりました。卒業発表してきました。お疲れ様です。お疲れ。しっかり考えてたこと、考えてたこと、しっかり伝えたいこと、バッチリ伝えれました。笑顔で泣かなかったよ。まあ、でも最後の最後、やっぱメンバーの言葉聞くと泣いちゃうよね。メンバーがめちゃくちゃ涙してくれてて、私はもう胸が熱くなった。うーちゃんの涙にもじゃあ泣いて、卒業発表するとき泣かんとこうと思ってたのにさ、最初にうーちゃんの顔見たら涙流してさ、もう鼻ふんがふんがしてたの。涙こらえてめっちゃかっこよかった、ほんまに。でもすごいナンバー愛感じました。みんなからの視線があったかくて、もっとちゃんと恩返ししようって、卒業までのこの時間をメンバーみんな、応援してくださる皆さん、スタッフさんにしっかり恩返しして頑張っていこうと思います。皆さんよろしくお願いします。最後まで。